はい、どうも、ラウンドでございます。本日、11月3日、文化の日だったかな？はい、iPhone X 発売日でございます。ということで、なんとなくこう、明るさでわかると思うんですけど、朝一です。朝一からね、ドコモショップの方に行って、機種変したいと思います。朝一行った方が多いのか、昼の方が多いんじゃないかな。まあ、とりあえず、朝一に行って、まあ、携帯はね、間違いなく、iPhone X は間違いなくあるので、あとは、どれぐらい待ち時間か、楽しみですね。ということで、ちょっと、回転に早めに変えた間に合わないで、出発したいと思います。到着しました。ちょっとね、今日差しの、これつけちゃったから、ちょっとわかんないと思うけど、あのね、7人並んでます。7人並んでますね。あいやー。今ね、11月3日、9時56分でございます。はい。まさかね、並んでるとは思いませんでしたね。いや、ちょっと思ってたけど。はい。ということで、もうね、オープン3分前なので、3分、2分前なので、並びたいと。自分も並びたいと思いますね。はい。予約番号を取ってね、お店で並んで、あれしたんですけども、今ね、まだ23分です。書いてないっていうか、店員さん来て、今からだと2時間半ぐらい、待つんですけども、どうしましょうかみたいな。2時間半は長い。1時間ならまあって感じなんだけど、2時間半はちょっと長いよね。だから、まあちょっと出かけるか、家に帰るっていう手もあるよね。2時間は長えよな。ね。で、まあ、フリーダイヤルの方から、電話しますので、そしたらお越しください、みたいな感じだったんですよ。なので、ちょっとね。だから、他の、自分の前に並んでた人とか、その前に並んでた人とかも、みんな、もう、解散じゃないけど、出ていった感じです。ということで、どうしようか。まあ、ブラブラ。まあ、2時間半なんで、ちょっと軽くお店とか普通に待ってたら2時間半経つんだけど、まあ、2時間半なら家帰るかっていう話にもなるし、どうしようかな。ってところ。2時間半で中途半端じゃないか。5時間とかなら、もう完全に家帰ろうとかなんだけど、2時間半なら、まあ、ちょっと軽く時間潰せちゃうよね、みたいな。でもね、そんな回りたいとこもないですよ。ということで、まあ、ここにいてもちょっとね、今日天気いいじゃないですか。みたいな通り。暑いんで、とりあえず、帰るか移動するか、悩みたいと思います。はい、ということでね、今、現在、14時1分です。40分ぐらい前かな、ドコモから電話があって、まあ、2時頃、ご来店ください、ということで、言いますか。待ったね。だって10時に1回来て4時間後だからね。ということで、一緒にしていきたいと思います。財布とか持ってきたよね。財布あるよね。ある、あります。ということで、行っていきたいと思います。チャラン、チャン、チャン、チャラン、チャン、チャン、チャン。はい、買ってきました。カゴにフルーツたくさん、フルーツ盛りでございます。ということでね、iPhone X 買ってきました。でね、お店の中で、まあ、いろいろね、こう、変わってたことがいろいろありましたね、ドコモで。いつも自分で基本的にドコモで機種変するんですけど、結構ね、変わってたなって思うのが、今まで、これでも紙薄いんですよ。なんだろう。今までこう、何かと、こう、名前を書いてください、書いてくださいって、ドコモに行った人は分かる。ソフトバンクで言うとちょっと分かんないですけど、ドコモで、こう、書いてください、書いてくださいと。こう、紙にね。で、その紙の、コピーかなんかをくれるって感じだったのが全部電子になってる。店員さんがタブレットみたいなのを持ってて、それでこう説明するんですよ、そのタブレットで。なんかタブレットしかもこう自分が持ってる専用タブレットみたいなやつと、さらにもう一個なんか iPad だったかな、
個持ってて、なんか 2台あって、なんかこっちでこう見ながら、またこっちでこうやって説明したの。なんか黒い方ね、ドコモの黒い方の、なんか多分ね13インチぐらいあったんじゃないかな。あの Mac 系じゃないですか、 Apple 系の端末じゃなくて、多分まあ Android 系かな、 黒いしね。でこうそれで説明しながら、あ、じゃあこれで確認なんで名前を書いてください、名前がこのもうそのまま手でなぞって名前書くみたいな感じだったんですね。全然変わってた。で、あ、最後紙と電子のあれで どうしますかみたいな。電子のあれだと、そのなんだ、ドコモのアカウントで見れるようになってますけどみたいな感じだったんで、あ、自分はもういらないです、いらないです、あってもどうせ見ないしね、契約書なんて。見ますか、見ないですよね。だからね、そのまんまもう電子でっていうことでにしました。いやー、変わってたね、いろいろ。まあそんな中でね、ドコモで、あとね、機種代金が、10万円を超えるんで一応審査がありました。多分会員審査的な感じなんだろうけど、なんかその審査があって、なんかいろいろ、なんか、ね、年収とか家族が何人以上いるみたいなのとか、あと何書いてあるっけ、なんかいくつか書いてあるね。持ち家なのか賃貸なのかみたいな、なんかそういう感じで、はい、書きました。で、うんうんうん、で、あ、これで最後署名してくださいって、ピッ、あ、そうそう、あ、OK、ピッ、あ、何も問題ないですね。だから一瞬だよ、一瞬。本当なんか超簡易的。なんか稀に落ちる人いるみたいだけど、一応自分はそのドコモでも長いこと使ってて、あの支払いとかね、あの特に問題が一回もなかったな、ない、引き落としが落ちなかったとか一回もないので、もう問題はないとは思いながら、やっぱそういうのってちょっとドキドキするね。ということで、とりあえずね、今日は開封編ということで、開封編、あと何が入ってるか、まずね、ドコモからの、ご案内状ね、ドコモのご利用手続き。あ、なんかこんな、なんか広告だろうね。これはちょっと見せられないけど、端末の、要は、請求書兼領収書って書いてますね。はい、こんな感じです。端末123,800円に、なんか消費税やらで133,704円。で、ポイント引きましたみたいな感じです。はい。そしてやっとのこれこうか、iPhone のようじゃないよね、グリップリングって書いてある。これ入ってる理由がわからない。いや、最初店員さんが、あ、ちょっと待って、まあでね、一応、iPhone X でございます。イエイ、少ないよね、でも入ってるのこんだけだから、入ってるのこんだけっすよ。だから前なんかね、なんかいろいろこう書いたね、紙がいっぱい来てたけど、今ないんだよ。まあ 6S の時あった、どっか多分探したら出てくるんだけど、で、ね、最初あの箱のなんかこうドコモのなんか変な赤い箱の上になんかこれとこれだけ並べられてて、これとこれね、こんな感じ並べられてて、あのこのリングの説明が一切なしにそのままとりあえず入ってた。なんで入ってるのか分かんない。予約特典的な感じなのかな、多分。一応その iPhone って予約したじゃないですか、ドコモショップでね。多分それと予約特典なのかもしれないけど、一切これの説明なし。うん。だから並べられてて、持って帰るときそのまま入ってた。です。はい。ということで、iPhone X 開封してます、すでに。してますけども。もう一回ね、開封ゆっくりしたいと思います。はい、ということでね、再度開封という、まあ、感じになります。というのはもう見ての通りね、本当はねビニールがあったんですよ。ビニールがあって、それをね、こっから後ろからこう剥がして、なんかペロってあったんだけど、もう開封してます。で、前は開封する時っていうのは店員さんがなんか開けてたよね、最初。確かね、6S の時そうだったんだけど、今ね、違います。今自分で、開けてくださいって言われるんで、自分で開封して、最初の電源を入れるところまでね、こう電源入れ方特殊だったんですよね。ということで、開けていきましょう。じゃじゃんと。うん。感動がないよね。あれ？あ、
これあもう iPhone か iPhone だったずれちゃったずれちゃったじゃじゃん、いいでかい画面がでかいっすね。もう一回電源入っちゃったけど、なんで入っちゃったんだろう今。はい、こんな感じ。こっからはまだ何もしてないんだけど、画面がでかいんですよ。ちょっと 6S どこ、もういちいちなんで電源入んの。こう要は何でしょう、電源を切る。おすげえ、あのね電源の入れ方ってちょっと変わってて、このね電源ボタンとなんかねこのボリュームのショーを押しっぱなしでなるんですよ。もう一回やりましょうか。こっちね、これとこっちのボタンのショー見えてるかな、これを両方長押しするとこんな感じ。緊急もそうなんだ。で電源を切るみたいな。だから入れる時もそうらしいですよ。で、大きさ、これ iPhone6S ね、でこっちが iPhone10、 もう大きさがね一回り違うかな。 iPhone8 Plus よりは若干ちっちゃかったかな確か。だけどこの大きさの違いね。でただ画面のこのベゼル部分っていうのかな、がこっち白い枠ね、この白い部分がベゼル部分っていうのかな、なんだけど全然違いますよね。この厚みとか厚さはちょっとと熱くなってる感じがする。あ、ちょっと待って、ガラスっぽいな。いやもうなんかちょっと手が震えちゃうんですよ、値段が値段なんで12万なんでちょっとね手がねプルプルなっちゃう。はい、まあ、こんな感じです。で今までね、こっちは i6 7 8までかな、はこのボタンを長押しをしてこうやって電源入れるじゃないですか。もうちょっとこれあのガラスフィルムがちょっと割れてるんですけど、でもう SIM カードはこっちに入れ替えてるんで、もうあれだね、こっちは使えない状態っていうのかな。家の Wi-Fi では多分届くと思うんですけど、あれ全然この画面が動かないんだけど、はい、まあこんな感じでね、もう SIM カード出してね、 SIM カードなしになってますけど。で、iPhone X は横、このねちょっと見えてるかなスイッチ、これを長押しではないんだけど、今長押ししてます。俺の顔あ入るじゃん、え電源入ったんだけど、あれおい、いや入った電源入ったよ、え店員さん、いやいや、入りましたよね。あれ？え？いやいや、開封してね、こうやってね、お店でこうやって開封して、あの電源ボタンどれかなって俺言ってたら、これとこれを、両方長押ししてくださいって俺説明受けたんですけど、普通にこの横だけで、なんでこれ画面つくの？なんでつくの？鬱陶しいんだけど、こう。なんかのセンサーが当たる、おろ何も触ってないから、何これ、ちょっとうざいね、これ切れるんかな、消えたでしょ、何も触ってないですよ、傾きのこうやって、ほら何これうざいらないよこれ、無駄な電気消費だよね、だって横向けて上向けて皿、何これ何なんだよこれ、何なん、うざ、このね画面の大きさ、あの本体はほら微妙に大きくなったかなみたいな感じなんだけど、このベゼル部分が相当薄くなりましたよね、この白い部分 ね全然違う。一応こっちが 4.7、 こっちが 5.8 とかだったかな、忘れちゃったな。プラスと同じぐらいの画面の広さありますよね。ただその分ベゼルが薄いのでより画面が広く見えてると、なんかすぐ消えちゃうね、これ多分設定とかあるのかな、わかんないけど、まあ、こんな感じで画面の大きさの違いでございます。もう当然 SIM カード入れてるんで、どこもで、電波のマークはすでにここになってますね。なんで消えんの、なんで消えちゃうんですか、なんで消えちゃうの。初期 OS なんですけども、今見てわかると思うんですけど 11.01 に、ね、なっておりますね。で64の使用可能が54と、だから前のが残り40なんで14ギガぐらい使ってたってことかな。はい、
俺の顔が映る、俺の顔が映る。はい、そしてね、付属品なんですけども、今回ですね、このイヤホン端子がなくなってるんですよね、今回。これどっかな8かな7からか確かなかった気がするけど、もう なくなってるんですよね。でこのライトニングケーブルの部分からなんか直接あの聞くようになるんで、このイヤホンのこの裏にこういうのがついてると。イヤホン端子のこれね、ライトニングケーブルかイヤホン端子の切り替えの部分がついてると。で純正で充電器とこれみたいな、そういう感じで説明を受けましたはい、ということで iPhone X の開封編でございました。ちょっとね、なんだろう、こうベリッて剥がしたいんだけど、ちょっとガラスフィルムとかちょっともうすでに買ってるんで、ちょっと次回ガラスフィルムとか貼っていきたいと思います。ということで今回はご視聴ありがとうございました。次回フィルム貼ります。じゃあねー。